はじめまして、鳥居と申します。今回、名古屋を起点に初めて直島と九州を訪れることにしました。とても楽しみにして計画していた旅行だったので動画にまとめてみました。行き先のポイントとしては美術館と温泉と自然を中心にしています。で、今回ゴールデンウィークということもあって予定通りにならない部分も結構ありました。先に予定通り行けなかった部分とか本当は行ってみたかったなっていう理想のところをお話ししておきます。ゴールデンウィークで混雑していたので、ちょっと断念した部分とか体力の都合で諦めたところとか、ちょっとルートの問題で時間間に合わず行けなかったりとか、天気の問題で行けなかったりとか、ちょっとそんなところもありました。で、あとは断念したところなんですけど、多分朝早めに出てればもしや行けたかなっていうところは奈義町現代美術館とか、あとはちょっと距離の問題で諦めたんですけど鹿児島の霧島跡の森とか、ちょっと本当はそういったところも足を伸ばして行ってみたかったなってところなんですけど、これは理想のページとなります。結果的に行けた場所がこんな感じになりました。で、動画の一番最後にすごい短いハイライトの動画があるので、急いでる方はそこだけでも見ていただけたら嬉しいですし、旅行で計画されてる方、この行き先のパーツで何か参考になれば嬉しいなっていうところもあるので、よかったら動画見ていってください。今回いろいろ予約は事前にしていたんですけど、先に直島に向かう時に岡山の玉野市っていうところに前乗りしていったんですが、玉野市のふるさと納税をするとここの温泉のチケットいただけたので、今回はそれを活用して温泉に入ってきました。で、あとは直島なんですが、電動サイクルが必要なので、乗りたい場合は事前予約しておくといいのと、美術館とかも予約制のところが多いので、希望のところは先に予約しておくといいかなと思います。で、あと高千穂峡のボートもゴールデンウィークですごい争奪戦みたいな感じだったんですけど、予約していくと確実にボート乗れると思います。今回の旅、友達と2人で行く予定だったんですけど、急遽友達が仕事で行けなくなってしまったので、贅沢にちょっとツインルームを1人で泊まってたりする動画が多いんですけど、最後だけカプセルホテルに泊まって、旅行しています。ちょっと寂しい感じですが、そんな雰囲気の動画になってます。お昼にゆっくり名古屋を出発しています。ご飯は、天むすとビールです。で、岡山に着いて、おやつを食べながら倉敷の方に向かいました。全然時間がなければ後楽園の方行こうかと思ったんですが、倉敷美観地区も十分見て回れました。このボートはゴールデンウィークで混んでて、もう予約いっぱいって感じでした。 YouTube で倉敷美観地区のおすすめグルメなど見てたんですが、私は倉敷プリンっていう青いゼリーが乗ったプリンが気になってたので、そこに行ってみました。すごい空いてたので穴場でした。もうこの時点で夕方で宇野駅に向かっていきたいなと思ったので、途中アイビースクエアっていう場所を見ながら茶屋町駅に向かっていくところになってます。この倉敷のエリアから宇野駅に行くにはバスで茶屋町駅に行く必要があるんですが、このバスがダイヤ乱れしていて時間かかりました。
バスを待っている間暇だったので、倉敷餃子っていうものが売ってたので、それを買って宇野駅に向かいました。この日泊まるホテルは Airbnb で予約した HYM ホステルという場所になります。個人的にはこのインテリア内装がすごい素敵で、今まで泊まったホテルの中でもかなりお気に入りのところになりました。すごい映像が長いのは気に入ったおかげのせいです。部屋は 3D という場所になってまして、ツインルームです。でここはお風呂とかトイレは共同になっているので、冒頭で紹介した玉の湯に入る想定でもともと計画してました。海が見えてとても綺麗なお部屋ですね。たまにイベントなんかもやっているようですし、今週末も芸人さんがここでライブをしているみたいで、すごい楽しいホテルだなって思います。でこれがルーフトップのフロアなんですが、こんな感じで海が見えたりとか、ちょうど夕焼けがとても綺麗で、夕焼けというかもう夜ですけど、星空がちょっと見えたりとか、本当に綺麗なホテルだなって思いました。お部屋でさっき買った倉敷餃子食べて、その後お風呂に向かって出発しました。玉の湯の営業時間は10時までになってます。宇野駅の方面に歩いて15分ぐらいで到着したと思います。途中直島行きのフェリーの乗り場をチェックしたりとかしながら歩きました。ここが玉の湯の入り口のところになります。他にキャンプサイトとかもあって、キャンプでも行ってみたいなって思いました。お風呂は海が見えるような綺麗な温泉です。とても良かったです。で2日目は朝7時に起きまして、早速チェックアウトして出てこうかなっていうところです。ボート乗り場に寄り道して、これから朝ごはんに向かうところです。ホテルの隣の場所でも朝ごはんが出るようなんですが、朝8時からということだったので、7時から行ってるこの喫茶店で朝食を食べました。
で朝8時2、30分ぐらいの、フェリーに乗るために、早めに宇野港に行きまして、切符を買いました。570円です、往復。他の動画では窓際の席がすぐ埋まるって書いてあったんですけど、館内の席は全部まっすぐの方向しか向いてなくて、甲板に出たら海側の席があったんで、そこを取りました。ですぐ20分ぐらいで直島に着きまして、こちらがレンタサイクルを借りてます。電動レンタサイクルがおすすめってことですが、案の定やっぱり快適でした。電動自転車の方がより良いと思います。直島の宮浦港ってところに到着するんですけど、そこにすぐ赤かぼちゃがあって、でそこから時計回りがおすすめっていう風に聞いたことあったんですが、それ通り本村地区という方に自転車を走らせましたが、15分とか20分とかそんなもんで着くので、本当に近いなって感じでした。で時計回りに見るっていうことで、本村地区から今度黄色いかぼちゃがあるエリアの方に走ってきましたが、ここも15分とか20分とかです。で自転車が入れないエリアがあるっていうのあったんですけど、ここがまさにそうで、ゴールデンウィークの混み具合はこんな感じでした。で自転車止めてここに入っていくんですが、ちょっと地中美術館にどうやって行くんだろうと思って、この中でだいぶ迷子になってました。ちょっと時間ロスしました。結果的にこの右の坂道を上がっていくことで地中美術館に向かえるようなんで、行く方はそのように行ってみてください。ですごいこの坂道でくねくねで細くて、こういう道なので自転車貸してくださるお店の方も事故に要注意してくださいっていうことでご案内いただいてたんですが、本当に結構体力必要な道だなっていう感じでした。なんか体感すごいここは遠い大変な道って感じ、印象ありました。気をつけてください。で地中美術館に着いてますね。中撮影できないんで、ランチのところだけ撮ってまして、あとは入り口付近のところのこのエリアも撮影できたので、この辺ちょっと動画撮らせていただきました。結構こちらの美術館評判良かったので楽しみにしてたんですが、期待通りすごく良かったです。であと個人的に結構好きだなと思ってたこのゴミ箱の作品も寄りまして、でこの後家プロジェクトに行きました。朝早速本村地区に行った時にラウンジ&アーカイブで家プロジェクトのチケットを買って、金座とか南寺の予約してから行った方が良かったなと思いました。私はちょっと家プロジェクト行く予定がなかったので後から買ったんですけど、そこが行けなかったので順番的にそれがおすすめです。 I love you は銭湯の時間と観光の時間があるみたいで、私の行った時は観光の時間で撮影ができる時間帯でした。
帰ってきてますね。フェリーに乗ってビールを飲んで宇野駅の方経由して岡山駅経由してこれから博多に向かっていきます。岡山のエビ飯のおにぎりをおやつに買っています。岡山より西側に行くのが初めてなのでいちいち動画を撮ってますが、本州と九州の間どうなってんのかなと思ってずっと外見てたんですけど、トンネルでつながってるんですね。新関門トンネル。ちょっとそれを知らずにずっと外眺めてましたが、はい、楽しかったです。で、博多駅初めて九州にここで降り立ってます。で、ホテルはこちらホテルハルロットという場所に泊まりました。これは宿泊税200円が含まれた15,050円で、ツインルームとなっています。別の部屋だとプロジェクターのポップインアラジンがついてたりとか、この部屋はスピーカーがあったりとか、ちょっとおしゃれなホテルだなと思いました。で、夜は福岡豚骨ラーメン食べて、もうデイ3ですが、ここはレンタカーというかカーシェアを借りてます。で、ホテルでコーヒーいただいて出発しました。結構ゆっくりですね。9時20分ぐらいに博多出発してまして、ここで高速道路がすごい混んでいたので、道の駅大津に着いたのがだいたい3時ぐらいでした。本来なら2時間ぐらいで着くんですかね。ゴールデンウィークじゃない時期であれば午前中に福岡市美術館寄ってから来れたかなっていう気はしています。あと猿回しも見れました。はい、ありがとうございます。まだよ。いいね。はい、褒めてあげてください。見てこの誇らしげな顔。ありがとうございます。ここからミルクロードのあたりなんですが、幸い雨も降ってなくていい景色が見れました。ちょっと倍速で動画はしてますが、こんな感じでバイクの方とか車の方とかたくさんいらっしゃいました。なんとなく草原で一番広いところって北海道なのかなって思ったんですけど、この阿蘇の草原が日本一の大きさらしくて2万ヘクタールあるそうです。全然知りませんでした。結構九州の一番行きたいところがこの阿蘇だったので動画的に少し長めにしてますが、ちょっと急いでる方があれば飛ばしてみてください。次のシーンは大漢方のところになります。大漢方に到着しました。17時か17時半にはゲート閉まってしまうところだったので、結構ギリギリ滑り込みセーフってところでした。で、この日は南阿蘇のペンションに泊まる予定になってまして、18時半から夕食っていうことで急いで向かっています。なんとか無事にペンションに着くことができました。この動物の道路標識が牛になってました。近くに牛も歩いてたりしました。星降るペンション
響さんっていう名前だったので、本当はお天気が良ければすごく綺麗な星空が見えるんでしょうけど、ちょっとこの日はあいにく小雨も降ってきてたのでこんな感じですが、でもすごく綺麗な場所ですよね、自然が。18時半から一斉に夕飯の時間なので、慌ててチェックインして部屋に急いで荷物を置いて今出るところになってます。ちょっとわたわたしてます。可愛らしいお部屋ですね。お料理が、お肉5種類食べ放題じゃないや、食べ比べの、ご飯がついてました。全部完食いたしました。とても美味しかったです。すべて熊本の食材ということでした。すごくフレンドリーなオーナーさんと、あとフォークソングが流れてる空間で、なんかほっこりするような宿でした。でここでも温泉に入ってまして、この山直みたいな道の駅みたいな雰囲気、ローカルな少し懐かしい感じのお風呂でした。で多分この辺に遊びに来てる方、皆さんここでお風呂入るのか、洗い場が全て混んでて大盛況な温泉でした。こんな感じで、鳥のさえずりで目が覚めまして、朝6時ぐらいですね。せっかく早く起きたし、高千穂の方に早速車を走らせました。で天気が悪くて、もう今日はボートも何もかもダメかもって思ってたんですけど、ちょうど9時ぐらいか、雨が止みまして、ちょうど幻想的に霧っぽくもなってて、もともとここの天岩戸神社でしたっけ、ここに行く予定はなかったんですけど、時間的にも余裕があったので寄りましたが、本当に行ってよかったです。で高千穂峡に来ましたが、もともと500円のかかる駐車場を目指してきたんですが、やっぱり埋まってまして、第3駐車場無料のところに行きましたが、そこも埋まってて、500円ですぐ入れるよっていう場所があったんで、ちょっとそこで止めました。でボート乗り場、早速ボート乗り場ですね。結構歩きました。20分か30分かゆっくり歩くとそのぐらいかかる駐車場でした。こんな感じで綺麗ですね。ボートに乗った後は何やら皆さん団子を食べてたので、私も食べてみようと思って団子と、あと宮崎のマンゴージュースとおやつですね。黄色いポストもありました。このあと湯布院に行く予定だったんですけど、もともと阿蘇の天気が悪くてもいいようにってとこで、前日とこの日阿蘇を通ろうというところを無理やり考えてたので、ちょっとこれでコミコアートミュージアムに間に合わなかったのかなっていう気がしてるんですけど、調べたら九十連山の道があるようなんで、直接そっちから行ったら間に合ったかなって気はしてます。でも全然知らなかった道の駅、大きな道の駅に寄れたりとかして、もう一度阿蘇のミルクロードも通って湯布院の方に向かいました。
で到着したのが16時半過ぎで、コミコミュージアムが17時閉館なのでちょっと残念ながら、こんな感じで、あまり湯布院のこと調べてなかったんですけど、この、商店街を散策してお土産とかも買って見てみました。で鳥天の食べ歩きがあったんですけど、それがちょうど売り切れか閉店かでなくなっちゃってたんで、中のスーパーでお弁当買いました。でそれをこの日の夕飯にしました。この後別府に向かって走っていきますが、さぎり台でしたっけ、ここがすごい綺麗ですね。今回の旅で一番好きな場所どこだったかっていうところ、ちょっとあまり順位もつけにくいですが、このさぎり台とか別府湾とか温泉とか鳥天とか、ちょっといろいろ好きなものが多かったんで、大分が一番いいなって感じがしました。もう夕方の18時15分とかなんで、全然人も少なくて、まあまあ暗かったんですけど iPhone で撮ると明るく見えるので、あんな感じで綺麗に撮れてますが、さぎり台を寄り道しまして、今度は別府の温泉に入ろうと思って別府ひょうたん温泉に向かいました。が駐車場が満車で、少し待ってから来てくださいって言われたんですけど、調べたらこの日泊まるカプセルホテルにもかけ流し温泉、別府のかけ流し温泉があるっていうことで、もうひょうたん温泉は諦めてここに泊まって温泉に入りました。で朝7時ぐらいに起きて朝風呂もう一度浴びて、最後の日ですね、もうこの日帰るだけなんですけど、で朝ごはんはスーパーで買っておいた、宮崎県のパンと、福岡県のパンだったかな、ちょっとローカルなパンを買っておいたんで、それを食べてから、チェックアウトしました。ナビで調べると、来た道、これまで来た道を通って帰ることになりそうだったんですが、あえて北九州側の方を走って帰りたいなと思ったので、上の方のルートを通ってます。こんな感じで別府湾の存在もちょっと私知らずに走ってたんで、こんなに綺麗な景色があるんだなと思って、大分県すごい好きになりました。この日は福岡に車返して飛行機乗るためにただただドライブしてる日なんですが、お天気も良くてドライブ日和でした。サービスエリアは大きなのが2つ、さっきの別府湾サービスエリアとこちらの古賀サービスエリアがあるっていうとこだったので、ここでお土産とか買って無事福岡の方に帰ってまいりました。レンタカーは3日間借りて
21,630円くらいでした。で初めてカードラウンジ使ってビールいただいたりして、あとは飛行機が、通路側っていうことで景色がなかなか拝めないので、食べ物でちょっと楽しもうと思いまして、長崎の角煮まんと、あと九州のいろいろなお弁当っていうところを買って食べました。で無事16時10分ぐらいに中部国際空港セントレアに帰ってきまして、で到着後もカードラウンジ使えるっていうことを知って、最後ビールいただいてゆっくりしてから帰りました。ざっくり数えると美術館系が1で、温泉が3で、自然と観光が4って感じの旅行になりました。でかかったお金は計算したらびっくりしたんですが、このぐらいかかってます。どうしても友達と泊まる予定だったホテルがもうキャンセルできなかったりして、ツインで一人で泊まってたりして、ちょっと贅沢な感じになったんですが、楽しい旅でした。はい、この動画は以上となります。ご視聴いただきありがとうございました。はい、褒めてあげてください。